はよう。何よ、朝からテンション高いじゃない。いつも通りじゃない。実は私ね、昨日すごくラッキーなことがあったんだ。宝くじでも当たったの？惜しい。100円拾ったとか？拾った？拾ったが近いかな。1000円。ブブー。1万円。お金じゃありません。おみくじ大吉とか。大吉？おお、近づいた。今サトチンがダントツトップ。わかった、待ち人来た。ブブー。待ち人来ない？ブブー。ごめん、待ち人って何？誰のこと？よくおみくじに書いてあるから。待ち人っていうのは本人が望んでいる何かってこと。へえ、なるほど。人じゃなくてもいいんだ。早く言いなさいよ。ヒント、非常にラッキーなものです。ヒントはいいから、何があったの？正解はじゃじゃーん、四つ葉のクローバーでした。なんだ、あれ、その程度？よかったじゃない、おめでとう。どこで見つけたの？偶然道端で。私北海道にいた頃はしょっちゅう見つけてたからさ、嬉しくなっちゃって。なんでラッキーなの、四つ葉のクローバーって。珍しいからでしょ。遺伝的にできた四つ葉ならね。遺伝？どういうこと？自然発生的にできた四つ葉のクローバーなら確かに珍しいけど、ほとんどの場合成長過程で踏みつけられたり傷ついたりしたから葉っぱが四つになっただけよ。そうなんだ。お前苦労してたんだな。葉っぱに話しかけてどうするの。それでも珍しいことには変わりないんでしょ。まあそうね。何かいいことが起こるんじゃない？そうだよ。よーし、願っちゃおう。待ち人よ、来い。うわ、来た。ただのマネージャーさんだから。おはよう、我が友よ。話？何ですか？え、本当に待ち人来た。いえ、何でも。続きをどうぞ。え、あれ決まったの？ああ、現役のアイドルとかアクション女優とかオーディションにたくさん来てたやつですね。我が悪魔軍団が勝利したということだな。違うでしょ、我々声優が順当に仕事を得たってことでしょ。すっごーい。しかしよく受かりましたね。私てっきり。はい、だってメイが。私、最後の質疑応答の時とんでもないこと言ったじゃない。そうだっけ。え、覚えてないの？覚えてない。しかしメイのコメントが逆に功を奏したとも言える。まあ悟りも相当なものだったけどね。
私？そうだった？すごいよ、サトチ！うん！でへへ。私も？この作品は私たちの生きる姿そのものを素直に表現できる世界だと思っています。私たちが持てる力すべてを出し尽くすことで素敵な作品にできると思っています。実は報告があります。この前四つ葉のクローバー拾っちゃいました。超ラッキー、ありがとうございました。意気込みですよね。すっごくあります。やる気だけなら負けません。どんな作品であろうと声優としての結果を残します。私たちが声優です。以上です。意気込みはないです。私はこのチームのために全力を尽くす、それだけです。メイのコメントが偶然 CQ の大テーマ「仲間」に触れたってことかな。現役アイドルはすごく可愛かったし、アクション女優のアクションもすごかった。待ちに待ったアニメの仕事、デビュー作「告白のゲネビア」以来だ。今度こそやってやる。サトチいる？あ、いた。何？部屋に入る時くらいノックしてよ。でもドア開いてたし。やだ、ドア閉め忘れてたんだ。やったね、サトチ合格おめでとう。リンネもね。ところでなんだけど、この仕事のお給金っていくらくらいなんだろう？お給金ってギャラのことね。そんなの決まってるじゃない、私たちはジュニアなんだから。ってことは、やった、新しいカメラ買えるかも。わざわざそんなことを言いに来たの？だって嬉しいじゃん。嬉しいことはシェアしたいもん。リンネってどんな写真撮るの？何でも撮るよ。いいなって思ったら何でも。最近撮ったのは何？大根の足。あ、足？誰の足撮ったの？足じゃないよ、大根を撮ったの。すっごいセクシーな足のように見えたんだ。ああ、そういうこと。大根足なのにセクシーってなんか皮肉ね。こう、大人の女性が足組んでるような、わかる？こうだよ。まあ、なんとなくわかる。あ、サトチンの足も綺麗。撮っていい？いやよ、大根と比べられそうでなんか嫌。サトチンもなんかカメラで撮ってみる？え、私が？ダメダメ、センスないと思うし。センスなんて関係ないよ。撮りたいと思ったものにカメラを向ける。あとはシャッター押すだけ。そうなの？
うん、ファインダーで覗く世界ってね、なんか特別なんだ。どんなものを撮ってもそこに物語ができるの。特別な意味を持ったありがたいものになるの。素敵ね。なんだか羨ましい、趣味があって。サトチンはよく本読むよね。それも趣味でしょ。趣味といえば趣味だけど。今はどんな本読んでるの？凶悪事件の真相を書いた本。大学の授業で犯罪心理学の講義があって、たまたまね。そうなんだね。なんか怖そう。何かとてつもない犯罪を犯してて必死で逃げ回る夢って見たことない？ないよ。私何も悪いことなんかしてません。だから夢だって。私子供の頃からよくあってね、夢の中でこれは夢だって気づいてから目が覚めてホッとするの。考えすぎなんだろうね、きっと。いろいろなこと。大丈夫、私がついてるから。もう逃げ回らなくてもいいんだよ。だから夢だって。新しいカメラ買ったらさ、撮影会行こうよ。きっと気分も晴れるよ。うん、ありがとう。新人声優特集？最近はこんなのもやってるんだね。うわー、すごいなー。あの子知ってる。こないだオーディションで隣だったよ。我が輩たちも新人声優代表として呼んでくれればよかったのに。代表？リエが代表としてテレビに出てたら他の新人声優は怒りそうね。それどういう意味？ほらほら、最近注目を浴び始めている新人声優がピックアップされてる。我が輩たちの名前はないわね。いや、よく見て。個人ではなかったけど、エールブルーが事務所としてピックアップされてる。私たちテレビデビューしちゃってるよ。今後もこの声優たちに目が離せない。だって照れちゃうね。あれ、あの特別ゲストって悟りのお母さんじゃない？あ、本当だ。でもなんでこんな番組に出てるんだろう。業界の先輩がモノモースだってかっこいい。実力はさておき、一種の流行りのようなものですって。そんな風に思われてたの。事実ではあるんだろうね。サトチン大丈夫？顔色あんまり良くないけど。ごめん、ちょっと部屋に戻ってる。もしかして私まずいことしちゃった？リンネのせいではないと思うけど。実の親のコメントだし、思うところがあるのかも。あ、でもどんな形であれ声優を目指す人たちに仕事が行き渡るのは嬉しいとも言ってるよ。わーい、私たち褒められてる？業界全体についてコメントしてるだけだから、我が輩たちへのコメントではないと思うけど。それに悟りさんも部屋に戻ってるし。あ、そうだった。このことをすぐサトチンに伝えないと。サトチン、相変わらず元気ね、リンネは。私もゲームやるから部屋戻るね。あ、
これから声優を目指す人が生き残っていく方法とは。ふむふむ、勉強になるな、この番組。おはよう。昨日は見苦しい姿を見せちゃったね。調子は大丈夫？もう平気。そもそも何でもないもの。あの後、お母さんと連絡取ったの？取ってどうするのよ。テレビ見たよ、すごいねって。そもそも母さんは普段ああいう番組に出るタイプじゃない。オファーはよく来てるみたいだけど。もしかしたら我が輩たちの後押しをしてくれてたんじゃない？それこそありえない話よ。そういう人じゃないし。なんで？娘を応援しないお母さんなんていないと思うけど。リンネの家はそうなのかもね。でもうちは違うの。はい、この話はもうおしまい。朝ごはん食べよ。サトチン。メイ、どう？変わらない。そっか。ちょっと休んだら？いやいや、時間は待ってくれない。日頃のトレーニング不足を解消しないと。リエ、スタイルいいと思うよ。そう言ってくれるのは嬉しいけど、この前テレビでカリスマトレーナーって人の特集を見たら、なんか妙に燃えちゃって。そうなんだ。今回アクションシーン多いでしょ。台本読んでるうちに、なんかたまに体動かすのも悪くないかなって思って。よし、次は最高タイムを出す。行くぞ。よーい、スタート。メイ、どう？変わらない。嘘、本当に？うん、コンマ1秒まで一緒。そんなことあり得る？おはよう。何してるの？お、リンネ。リンネこそ何してるの？いい天気だから子供とでも遊ぼうかなって。え、見知らぬ子供と？うん、すぐ仲良しになってくれるんだよ。すごいよ、子供って。そうか、すごいのはリンネの方だと思うけど。リエンヌ、汗だくだね。うん、これはだから長らく太陽の元に出てしまったせいで体が溶け出したのだ。え？ずっと公園の周り歩いてたからでしょ？なんだ、見てたの？しかし少し違うな。何が違うの？歩いていたのではない、全力で走っていたのだ。冗談じゃなかったの？冷やかしなら帰ってよね。さもなくば老人形にするぞ。でもでも、なんで歩…いや、走ってるの？マラソン大会とかに出るの？修行よ、悪魔修行。近づくと火傷するぞ。悪魔が修行って、さすがのリンネさんだってすごいね。簡単に信じた。私も一緒にやっていい？近づくと火傷するって言ったでしょ。大丈夫、距離置くから。よーい、ドン。あ、待って、ずるい。
近く早くなった。そうだろうそうだろう、途中意識がなくなるくらい全力を出したからな。リンネ遅いな。さては恐れをなしてリタイアでもしたか。ねえ見て見て、大きなカブトムシがいるよ。途中で飽きちゃったみたい。なんなの人騒がせな。リンネもう帰るよ。もうちょっと捕まえられそう、手が届かない。たまには運動も悪くないね、メイ。リエ、すごくいい顔してる。そう？続けてみよっかな。うわー、すごい珍しい蝶々。あー、カメラ持ってくるんだったな。綺麗。リンネ。うわ、びっくり、サトチン来てたの？買い物の帰りに寄っただけ、声が聞こえたから。あ、じゃあさ、部屋に戻ってカメラ撮ってくるから前に言ってた撮影会しようよ。いい天気だし絶好の撮影日和だよ。ちょっと待っててね。リンネ、ちょっと今日は気分が乗らないからごめんね。そっか、じゃあサトチンの部屋に行くからさ、そこで。そういうことじゃなくて、本当にまた今度で。なんか元気ないな最近のサトチン。運動が足りないんじゃない？実は我が輩も最近の悟りが気になってたの。明日は収録初日なのにな。そこでちょっとアイデアがあるんだけど。アイデアってどんな？今夜リビングに集合だ。諸君に我が輩から提案がある。明日から CQ の収録が始まりますが、アフレコ初日記念ということで、みんなで歩いてスタジオに行きたいと思います。その通り、ゆっくり行って3時間を見込んでいます。反対、体力を温存したい。これがさっき言ってたアイディア？実はそうなの。私賛成、楽しそう。暑いからいいや。初日からかなりテンションの高いシーンの収録となります。そのウォーミングアップを兼ねて。そんなの必要ない、アップならおのおのでやればいいでしょ。実は我が輩の役作りも兼ねてみんなで歩きたいんだけど。役作りのために料理するとか歩くとか、役作りってそんな単純なもの？これ見て、四つ葉のクローバー。押し花にしたんだ。うん、だって私たちに仕事をくれた幸運のアイテムだもん。四つ葉のクローバーは4つ集まって初めてラッキーアイテムになるんだよ。1枚だって欠けちゃいけないの。だから？だから歩こう。半分でもいい、一駅でもいい、私はみんなで歩きたいな。わかった、それじゃ一駅だけね。よし、スタジオの一つ手前の駅で降りて歩いていこう。
楽しいね、みんなでこうやって歩いていくの。リンネのその前向きさはいつどこで身につけたの？6歳の夏、北海道でかな。そんな具体的に答えなくてもいいんだけど、どんな子だったの？子供の頃は家が牛舎の2階だったんだ。牛の寝わらにシーツかけて寝たりしてた。楽しかったな。それが珍しいものだってことに気づいたのが、そのさっき言った6歳の夏、小学生になった時。お家、生活苦しかったの？違う違う、ちっとも貧しくなんかなかったよ。本当に楽しかったし。私に前向きさがあるとすれば、それは全部家族のおかげ。多分我が輩は大家族に憧れたな。一人っ子だったし。いや、もとい地上に降りた最後の悪魔だったから。あれ、兄弟がいるのって私だけ？私もいる。弟が年離れてるから接点ないけど。へえ、なるちゃんは？私も一人。へえ、意外と知らないこと多いんだな。もうついちゃうのか。ついちゃ嫌なの？なんかみんなの話が聞けて貴重な時間だったなって。リンネさんしか喋ってない気がするけど。インパクトあったからね、リンネの幼少時代。サトチンのお母さんってやっぱり厳しい人だったの？何急に。いや、イメージなんだけど、ストイックな人なのかなと思って。よくわかんない。子供の頃は仕事が忙しくてあんまり家にいなかったし。そっか。よし、いざ収録ね。いよいよね。どんな映像になってるんだろう、楽しみ。収録の時は真っ白な画面多かったもんね。収録じゃなくてもスタジオって緊張するんだよね。そうかな。周りに有名声優がいっぱいいるんだもん。サトチンのお母さんもいたりするのかな。ねえねえ、いたら紹介して。いないよ、いても紹介しない。いいじゃんいいじゃん。はい、わかりました。こういう時一番優等生になれるのよね、リエは。おはようございます、よろしくお願いします。ほほう。ふむむ、なるほど。これはなかなかの傑作だよね。そうだね。やったー、やったねー。マネージャー、これは今後忙しくなるんじゃない？我が輩たち休みなくなってストレス地獄になったりして。地獄の住人だから問題なしだ。面白かった。
ラもかっこいいし。うん、もう一回見たい。我が輩、やるとまではいかないけど、水球観戦とかしてみようかな。私もまたサバゲー行きたくなっちゃった。メイは魔法を覚えたらどう？メイならできそうな気がする。いや、無理でしょう。お疲れ様でした。ちょっとサトチ、どこ行くの？追いついた。あ、びっくりした。早すぎだよ、追いつくの。はあ、ちょっとは一人にさせて。一人になったっていいことないよ。ほら、何でも話して。ほら、ぐいぐい来るな。私そういうの苦手なの。私は得意なの。ほれ、ぐいぐい、ほれ。もう初号つまらなかった？サトチン良かったよ。正直他の普通の声優と変わらないくらい良かった。ちょっと待って、それ褒め言葉？褒め言葉だよ。だって途中からサトチンが声当ててることを忘れてた。それは褒め言葉だけど、その前の普通の声優と変わらなかったっていうところ、普通の声優みたいだった。うん、本当に。そっか、リンネは憎めないな。後で台本にサインもらっていい？やめてってば。はあ、面白かったな。2話目が楽しみ。もう収録したじゃない。え、そうだっけ？どんなだったっけ？呆れる。リンネみたいになりたかったな。え、私の翡翠役？ダメだよ、取らないで。何言ってんの。前回のさ、告白のゲネビア。うんうん、あの私たちのデビュー作だね。あの放送が全部終わった時、母さんからメールあったの。告白のゲネビアの放送が全部終わった時、母さんからメールあったの。お母さんから？なんて？一行メールで、普通の声優さんみたいだったよって。すごい、いいな。そのメール転送しといて。なんでよ、嫌よ。一人前って認められたんだね。よかったね。逆でしょ、お前なんか箸にも棒にもかからない、その辺に入って捨てるほどいる声優と一緒だって意味でしょ。そんなひどい、なんか涙出てきたよ。いや、実際にはそこまでじゃないにしても、そういうことでしょ。そうかな。私本当はわからないの、マイクの前でどう演じていいか。すごい。な、何がすごいの？サトチ、私と一緒だ。え、リンネも？ちょっと聞いてもいい？リアリティとかデフォルメとか言うでしょ？言うけど、それが何？何なのあれ、違いがわからないんだけど。そのままの意味よ。リアリティは現実、デフォルメは強調。アニメにはアニメに必要な表現技法があるでしょ。言ってみればあれがデフォルメ。でも中身のないデフォルメは表面的な形だけの演技になる。つまりリアリティに基づいたものでなければダメ。
結局どちらもなくてはならないものってこと。なるほどね。確かにね。うんうん、わかるわかる。本当にわかってるのかな。そうするとさ、さとちんはやっぱりわかって演技してるね。え？私なんかよりずっとすごい。私、勇気と根性さえあればなんとかなると思ってるもん。勇気と根性。私、他に取り柄なんてないから。でも、それだけは忘れずに仕事したいんだ。すごく、素敵だと思う。そんなことないよ、ブルブルブル。何そのブルブルって。さとちんの方が絶対すごい。うん、すごい。私も口では偉そうなこと言えるんだけどね。でも、なんていうか、一歩が踏み込めない。リンネの言う勇気と根性が足りないんだと思う。そんなことないように思うんだけど、聞く才能のない私のせいかな。違うのよ。なんていうかな、デビュー作以来、なんていうか、何をやっても母さんにダメだって言われてる気がしちゃうの。そうなんだ。それはなんで？ああ、ごめん。何？どうしたの？何、私弱気になってるんだろうって。バカみたい。そんなことないよ。いいんだよ、話して。私は私、ブレない。ありがとうリンネ、付き合ってくれて。さとちん、放送楽しみだね。それじゃ。本日いよいよ CQ 第1話が放送です。どうする、みんなで一緒に見る？見ない？リエンヌは一緒に見たいんでしょ？まあ、我が輩はどちらでも構わないけど。メイは一緒に見るでしょ？いいよ、一緒に見てあげる。そっか、じゃあ一緒に見よう。悟りはどうする？私は一人で。一緒に見ようよ、それがいいよ、決定。ちょっと、リンネ。誰の部屋にする？私の部屋でもいいよ。それで提案なんだけど、音消してさ、みんなでアフレコしながら見ない？え？だって、初号で仕上がりは見たわけだし、アイキャッチってか、CM 以外は全部見たでしょ？そうだけど。登場人物全員いるんだからさ、これって結構贅沢な遊びじゃない？今回の台本もらってるしね。台本見ないってのはどう？アドリブで足してもいい。ふん、面白い。よし、やろっか。セリフ、まだ頭にある。それを録音して撮っておいて、後で放送と聞き比べてみようよ。盛り上がってるとこ本当に悪いんだけど、私部屋で一人で見ようって思ってる。まあまあ、そう言わずに。ごめん、本当、2話目からはさ、みんなで見るよ。それじゃ、お疲れ様。いいんじゃない、先はまだ長いんだし。うん。
今頃アニメ第1話放送終わったよね。ネットの評判見てみよう。 CQ で検索っと。すごい、もうこんなに記事がアップされてる。どれどれ。女の子の絵が可愛かった。どうでもいい。ストーリーがはちゃめちゃすぎる。これもいい。有名声優の娘。これって私のこと？本作のライム役宇津木さとりはかの有名声優の2世であるが、公表はされていない。どこで調べてくるのよこんなこと。演技はさすがと言いたいところだが、一般声優の息を出ない凡庸な才能と言わざるを得ない。私の何がわかるっていうのよ。体調不良で部屋で寝てる。どうも今放映中の CQ の出来が気に入らないみたいで。ネットでも好評。彼女らしいんだと思う。彼女らしいから今少し疲れが、その、宇津木さとりさんの声が好き。こんなのどうでもいい。今世紀最大の傑作、もっと作品見なさい。ライムが嫌い。私の役、ライムの顔が嫌、コスチュームが嫌、声優が嫌。面と向かって言ってみなさいよ。サトチー、入るよ。あ、うん、どうぞ。運動？発声練習？なんか音が聞こえたけど。まあ、どっちも。じゃあ、体調は大丈夫なんだ。ああ、そうね。ごめんね、心配かけて。マネージャーさんも心配してたよ。これ、今日レッスンでやったテキスト。ありがとう。それじゃ、おやすみ。ねえ、サトチン。何？牛ってね。何？何の話？乳牛の話なんだけど、乳牛ってだけで寿命が縮まってるの。そうなんだ。だから？でもね、いい牛乳が取れなくたって、私は牛が好きだったの。生活のためにはいい牛乳を作らなきゃダメなんだけど、それと牛を好きになる理由は違うの。なるほどね。言いたいことは分かったわ。え？分かった？声優のうまさと人間の魅力とは別って言いたいんでしょ？そうだったかな。私頭悪くて。でも人間の魅力ってやっぱり演技に関わることだと思う。そうだけど、そうじゃなくて。ありがとう。私がダメな理由が分かった。何？リンネの言う通り、人間としての魅力がない。そんなことない。そんなこと言いたいんじゃないよ。私今一日の大半をエゴサーチして過ごしたりしてるの。それでなぜか悪い意見ばっかり集めちゃう。なんでこうも私不安になっちゃうんだろう。私今言った牛の話全部お母さんから聞いたの。そうなんだ。それで？
その時初めてお母さんと喧嘩したの。牛乳を取るためだけに牛を利用するのはおかしいって。ん？だから何が言いたいのよ。サトチンはお母さんと喧嘩したことあるのかなって。お母さんと本音でとことん話したことあるのかなって思って。それはサトチンが閉じこもってる原因ってお母さんなんじゃないかな。サトチンが閉じこもってる原因ってお母さんなんじゃないかな。牛の話必要だった？ごめん、どう伝えていいのかわからなくて。ありがとうリンネ、今日はもういい。サトチン、あのね。おやすみ。サトチン、さらに閉じこもっちゃったか。どうしよう、明日最終回の収録日なのに。仕事に穴開けるかもね。それだけはまずい。余計なことを言っちゃったかな。いや、気持ちはわかる。牛のことはよくわからないけど。ねえ、明日の収録なんだけど、またみんなで歩いていかない？え、またやるの？あれを？私あれすごく楽しかったんだ。覚えてるかな？サトチンも笑ってたんだよ。私、サトチンに行ってくる。ちょっと待って、我が輩が行く。え？リエンヌが？少し時間を置いてタイミングを見て行ってみる。あとは我が輩に任せて、リンネは。わかった。明日に備えて寝るね。うん、そして。ありがとう、眠くてしょうがなかったの。おやすみ。さて、どうしたものか。何か考えがあるの？ないけど、仲間が困ってるのを放っておけないでしょ。リエらしいね。それじゃ、悟りの部屋行ってくるよ。サトリいる？何？私今あんまり人と話す気分じゃないんだけど。大事な話だからちょっと開けてもらえない？私があなたにする話はないわ。我が輩にはある。そしてそれはチーム全員に関わる話なの。何？さっきリンネを追い返したでしょ。それについてちょっと話をしたくて。はあ、その話ならまた今度にしてもらえる？いや、最終回の収録前の今日話さないと意味がないので、何？リンネがこのチームに入ってきた時、サトリはどう思った？急にどうしたの？真面目な話、我が輩は本当に声優やる気あるのかって思ったの。まあそうね、自由気ままで何も考えてないんじゃないかって思ったわ。でも本当は違った。人一倍やる気があって誰よりもチームのことを考えてる。ちょっと不器用かもしれないけど、仕事もオーディションも全力で取り組んでる。そうね、それがどうかしたの？そのリンネが悟りのことを本気で考えて不器用なりにぶつかった。その気持ちに
少しは答えてあげてもいいんじゃない？もちろんメイだって我が輩だって悟りのことを心配してる。余計なお世話よ。明日の収録、またみんなで一駅歩いていこうってことになったから絶対来てね。それじゃ、おやすみ。いるよ。悟りも来てくれたのね。収録までの道は同じだしね。サトチ、ありがとう。別にお礼を言われるようなことはしてないわ。はい、負けないぞ。まったく、こんなことして何の意味があるのかしら。だって楽しいんだもん、みんなで歩くの。あとついでだけど、リンネ、昨日はありがとうね。あとリエも。全然。なんかしたっけ？我が輩は何もしてないけど。昨日もあれからずっと考えてて、でも私決めたよ。決めた？何を？これで終わりにする。終わりにするって、まさかサトチ。声優辞めるとかじゃないよ。なんだ、びっくりしちゃった。母さんと競うことをやめる。競ってたの？前にさ、母さんと共演の仕事を断ったことあったじゃない？うん。今思えばバカなことしたなって思ってて。そうだよ、もったいなかったよ。でもあの時は母さんと肩を並べるような力がないとやっちゃいけないんだと思った。でもそんな基準じゃいつまで経っても追いつけない。自分で自分に許可をしてあげなきゃって思えるようになったんだ。牛の話を聞いて。牛、役に立った？うまく喋れてたか心配で。つまりアウトプットするものに価値があるのではなくて、何をインプットしたかで価値が決まるってことよね。よくわからないけど多分そう。私にとっては話の内容よりも輪廻そのものに価値がある。それとみんなありがとう。みんな私なんかと一緒に歩いてくれて。それがチームだと思う。当たり前のことだ。だからエゴサーチなんかして自分を卑下するようなこともやめる。そうだよ。で、ごめん、エゴサーチって何？ネットで自分を検索すること。私のできることを一生懸命やる。私は声優が好きだからそれを一生懸命やる。うん、それでいいと思う。リエンヌもほら、喋った方が元気出るよ。一つ言っていいか？いいよ、ほら大きな声で。そろそろ休憩しない？もう？体力作りはしてるつもりなんだけど、どうも伸び悩んでて。まあ、みんなが見ていなければ翼を生やして飛んでいくところだが。遠慮しないで飛んじゃえば。いや、遠慮しておく。はい、休憩。もうすぐじゃん、歩こうよ。
みんなで一緒に行こうよ、リンネ。私たちがこうしていられるのもほんの少しの時間なんだから。いや、まだまだいっぱいあるよ。だってこの先こんな機会いくらでもあるんだから。そうね、だから休憩しよう。もうリエンヌは体力ないな。ちなみに私も限界。了解。それじゃあ少し休もっか。乾杯。それではただいまよりアニメ CQ 身内のみの打ち上げを行います。と言っても私たちだけだけど。まあこれくらいささやかな方が我が輩たちらしいんじゃない。騒がしいのは苦手だし。うん、寮最高。乾杯。はあ、リンネはどこまでも元気ね。おやおや、サトチン、そんなこと言っていいのかな。今日はスペシャルなサプライズもあるんだよ。サプライズ？何それ。ふふふ、実はサトチンのお母さんからお手紙が届いてます。え、何よそれ。私がサトチンのお母さんに会って手紙を書くよう頼んだの。緊張したよ。粋な演出じゃない。ささ、サトチン、読んで。でも、きついこと書いてあったらどうしよう。もう大丈夫だって言ったじゃん。私たちを見て。もう大丈夫なんだよ。うん、読むね。放送を見たよ。よくやったね。幸せでありなさい。以上。なんというか簡潔な文章だね。文章が2行になってる。2行？ 1 行以上のメッセージは初めて。ありがとう、母さん。実はさ、以前母さんがテレビ番組で流した実力はさておき一種の流行りのようなものってコメント、あれが私に向けられてたような気がしてて、本当に涙が出るほど悔しくて。大丈夫、サトリ。無理しなくていいよ。無理じゃない、話しておきたいな。初号使者の時とか放送始まってからとか、私何を見てもみんなからいくら声かけられても自分を否定的にしか見られなかった。昔母さんがよく悪役をやっていた時期があって、その時私学校でからかわれてたの。それが嫌でクラスメートと一緒に母さんの悪口言ったりして、でもそれが有名なアニメの主役をやった途端みんな手のひら返したように私に近寄ってきたの。子供らしいわね。どうしていいかわからなくなって、それからしばらくは母さんの仕事を嫌うようになって、すると母さんも何か感じたのか私と距離を置くようになって、本当は母さんと普通にいたかっただけなんだけど、でもリンネに言われて気づいたの。距離を置いていたのは私の方。ただ私が勝手に無理な背伸びをし大人になろうと意地を張ってただけなんだって。サトチン、私メールしてやったわ母さんに。私は一生懸命戦っているぞって。
いつか同じステージに立つぞって。返信は？今のところない。でもいいの。私は今回のことで少し大人になれたから。